いやね、マジでね、ロボコ先輩、ポンじゃん。シャコ買って食べた？シャコ買って食べてないよ。シャコ嫌いだもん。ナミーちゃん、五目並べ楽しかった。五目並べね。五目並べね。いやね、マジでね、ロボコ先輩、ポンじゃん。